ユーストリームを使って全世界に向けて発信、ラーメンミュージシャン井手隊長の今三時そうね大会です。はい、さあ始まりました。今週も始まりました。この番組は全国のラーメンを食べ歩くミュージシャン、私井手隊長がサザン、ラーメン、本をテーマにお届けする60分番組です。1時間の生放送になっておりますので、ツイッターやチャットの方でどしどしメッセージお待ちしております。よろしくお願いいたします。はい、今日のアシスタントは森美春奈ちゃんです。はい、森美春奈です。はい、今日いろいろやらされるよ。そうそう、じゃあちょっと今緊張して自分の名前もちょっと忘れちゃった。はい、それでこういうことでございまして、今日は出張放送でございまして、はい、こちらはですね、渋谷にあります居酒屋でよろしいですか。居酒屋で、はい、居酒屋のつくしんぼさんというところに来ております。ありがとうございます。よろしくお願いします。はい、つくしんぼの坂入です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。もう坂入さん、もうね、10年ぐらいお世話になってて、僕。そうそう、そうですね。はい、ね、渋谷子が始まったのがね、2006年だか8年だか、ね、はい、その時、渋谷子って昔ね、あの後でまたお話させてもらいますけど、ね、はい、渋谷のね、中でアコースティックのイベントをやらせてもらってまして、麻薬撲滅のね、はい、イベントがありまして、そこに毎年出させていただいていて、はい、まあ、仕切りのミュージシャン、ね、がいらっしゃって、はい、その方が、まあ、ミュージシャンを集めてくださって、その中の一つ、一組としてね、井出君が参加しているので、それからのお付き合いです。そうなんですよ。で、断るごとにこちらで飲んだり食べたり、はいはい、打ち上げしたり、はい、いろいろとお誕生日もやらせていただいたことありますね。お誕生日もやっていただいたり、はい、先日もラーメンショーの後来ましたけど、ありがとうございます。はい、はい、まあ、そんなご縁でね、はい、そうなんですよ、はい、もう何しろ美味しくてね、美味しかった、隠れ家的で、隠れ家的、はい、渋谷の駅にすぐ近いのに隠れ家的みたいな。そうなんですよ、はい、中央街という場所なんですけれども、はい、出口でいうとハチ公じゃない、じゃない、親井像の方、親井像、そうですね、からほど近くにある、はいはいはい、居酒屋さんなんですけどね。春ちゃん来たことないでしょ、この辺は。あんまりそう、この辺あんま来たことなくて、うん、でも私今日来るときに、はい、なんか電柱、うん、につくしんぼって書いてあります。ああ、うん、街路灯にね。そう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 、街路灯、あれが電柱が出ていたと。うん、電柱とか街路灯の看板、あの町会のね、あの亀店のすごいと思って、うん、はい、中央街っていうのね、お店じゃない、ごめんなさい、中央街っていうこうエリア、はい、まあ、渋谷の中で申し上げますと、駅から見て、まあ、西口とか南口とかちょっと混在してるんだけど、うん、首都高と銀座線の間の部分の、うん、まあ、西側のエリアですね、うん、まあ、いわゆる渋谷っていうとみんな道玄坂とかセンター街とかそっちの方思い浮かべると思うんだけど、うん、はい、こちらの方はね、割とそっちの客層よりもどっちかというとちょっと落ち着いてる感じ、はい、おじさまおばさまです、ね、そうね、だから勤め帰りの人が安心して、はい、まあ、飲めるみたいな、まあ、客層的にはちょっと新橋チックな、はい、うん、だいたいなんか知った顔だ感じの人が入ってきますよ、おーみたいな感じで、あ、なんかそう、まあ、常連感が少ない人ですよね、一、ね、入ってくる人が、まあ、特にうちは5階だから、はい、そういう常連さんのお客さんが主なんだけど、まあ、そういう方々に支えていただいて、つくしんぼは28年すごいやらせてます。僕のね、祖父が、はい、おじいちゃんがね、商売渋谷で始めたのは、はい、昭和7年だそうなんですよ、はいはい、昭和7年に商売始まって、うん、まあ、そこは肉屋さんだったんだけど、はい、まあ、うちのおじいちゃんも肉屋始める前いろいろこう修行をした時に、うん、まあ、もう渋谷にいたらしいんだけど、はい、うちのおじいちゃんはね、ハチ公撫でたことあるって言ってたから、ハチ公、うん、本物のハチ公撫でたことがあるって言ってた。すごいですね、ハチ公を撫でたことがある。そうそうそう、大体みんな石を撫でてますけどね。そうそうそう、撫でてもないですよね。もう石になる前だから、はい、石、うん、あ、そうなんですか。そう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 、これは歴史ですねって言ってた、はいはい、うん、で、まあ、その肉屋さんからいろいろ洋食屋さんだったりとかして、はいはい、まあ、今日ね、春菜ちゃん作ってもらいますけども、はい、ソーセージとかも、はい、まあ、その頃から作り続けてるものを、はい、まあ、今でもね提供させていただいてますので、はい、ぜひこれをご覧の方は、はい、ちょうどご来店いただいて、ぜひ召し上がっていただきたいと思います。そういうことですよ。じゃあ、うん、じゃあ早速じゃあ始めましょうか。ソーセージを、ソーセージをね、今日はね、うん、作ろうというこの場で作ります。このお店のね、はい、看板メニューですからね。看板メニュー、ソーセージ大丈夫できる。この、うん、今日のこの出来によっては、うん、私がお嫁に行けるか行けないかがちょっとかかって、そう、頑張ってよね、うん、うん、じゃあ僕も頑張って指導しますから、お願いします。よろしくお願いします。じゃあソーセージ作り、はい、じゃあ行っちゃってください。頑張るぞ、行っちゃってください。
じゃあ、ですね、隊長一人だ。とりあえずどっからなんですか、これは。まずは。着替えだ、着替え。公開生着替えします。あ、公開しない。すごいですね。ここのソーセージは確かに毎回ね、毎回僕が注文しますよ。ほんと肉汁がすごくて、これ絶対自家製でしょと言ってた。やっぱ自家製だ。お、気が入ってますね。いや、ちょっと就職しました。自家製で本当にね、こちらにね、メニュー出てますけど、王様のブランチでも話題ということで、これ抜けちゃいますかね。これですよ。今日はこのソーセージを森美ちゃんに作ってもらおうじゃないか。私、偉大生になった気がします。ね、ちょっと実験みたいですね。森美ちゃんが着ると、え、変わってます。着たら、あって逆なのに、まあいいや、これもいい。男女だからやっぱ後ろ前っていうか、これをね、逆に吸ってもいいですよ。そっか。じゃあ坂井さん、解説お願いいたします。はい、まずはどう、まず材料からご紹介します。はい、これね、まず肉ですね。これはね、肩ロースとか背脂、ちょっと独自の試行錯誤した結果、ちょっとブレンドしています、これは。で、あとですね、スパイスですね。これちょっといろいろね、顆粒、これ映ってますでしょうか。このね、さまざまなスパイスが、これもいろいろ調整して、まあ、味とともにこう、ね、ジューシーさを出すようなスパイスを選んで使っております。で、あとはね、卵、これ卵もね、ちょっといい卵で、あとはお水、あとブランデー、これもね、ちょっと香り付けっていうか、そういうの。なるほど。で、これ氷入ってますね、これ。はい、氷入ってます。氷入ってるんですけど、はい、氷はね、このソーセージ作るにあたってはちょっと温くなっちゃうとダメなんですよ。ですから、この冷たい状態で、冷たい状態で作る。はい、だ、冷たいから頑張ってねってこと。さあ、これやってみたかった。やってみたかった。ちょっとぽいよ。なんか頭もちょっと、そう、頭は今日ちょっと調理するっていうのを知ってたから、調理するっていう前提でね。そう、おばんがんする。いやー、筋肉が入りましたね。え、びっくりした。今卵殻ごと入れるのかと思った。斬新。ソーセージ作りですけど、はい、じゃあまずこの肉ね、ひき肉と、ひき肉、肩ロース肉と油がこう混ざってます。これがで、お茶入れるの。これお茶じゃないよ、これブランデーらしい。あ、ブランデー、そうそうだ、そう、聞いてた。で、このね、こちらにスパイス、スパイスは、まあ、ちょっといろいろ企業秘密がある。はい、入りますと。はい、よし、じゃあ春菜ちゃん、これをね、このね、この手のひらをグッとこう力を込める感じで、できるかな。このね、パサパサになってるけども、これがね、だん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 まとまってくるから、粘度が出てくるということですね。そうですね、粘りが出てくるからね。これだけでも、これはね、決着剤とかね、発色剤は使ってません。決着剤っていうのは、そう、なんか、どっかなんとかキッチョンかなんか使ってるのかなとかって、本当に決着剤は色が、何と思ったし、接着剤じゃないよ。決着を好きなんだろう。そう、ちょっと粘り出始めてる、ちょっと。はい、じゃあ、はい、じゃあ、はい、じゃあ、はい、お願いします。では、行きたいと思います。頑張れ。冷たいからね、頑張って。で、ちょっと待って、こうですよね。こう。そう。頑張ってもっと詳しくやらないと番組終わっちゃうよ。頑張れ。これは、ちょっと本当にお嫁に行けない気がしてきたよ。いや、ハンバーグ作ったことあるんですか、さっき。いや、なんかちっちゃい時に作って、うん、ここまでは、まあ、さっきみたいなこういうパフパフやるところはないけど、そう、一応まあ空気に行くんだけど、そういうのはないんだけど、途中の作業はまさにハンバーグと。めっちゃ冷たい。いや、なんか上京した時にハンバーグ作ったんですよ。うんうんうん、したらなんか固まらなかった。ああ、それはちょっと片栗粉だっけ？あ、じゃパン粉。片栗粉入れ必要ないよ。パン粉入れ忘れたんです。うん、うわあ、めっちゃ冷たい。こう思った。頑張って。番組終わっちゃうから頑張って。これマジ、本当に思った以上に冷たくて。ちょっとでも絵柄いいよ、なんか絵柄。いいから、頑張れ。いい絵柄で。チャット来てますか、チャット。肉を頑張れみたいな。
新大商店、新大商店来た、新大商店。ちょっと反対の手でやろう。まだ来てない、新大商店。読み込んでんだよな、チャットずっと。すっげえ冷たい。この気持ちをみんなにお届けしたい。あ、でもね、ちょっとまとまりつつあるな。もっとちょっと、俺が想定した時間だ。え、両手でもいいっすか。両手でもいいっすよ、両手でもいい。頑張れ、もみちゃん頑張れ。美味しいソーセージを作ってくれ。でね、これね、なんかこねればこねるほどいいですよみたいなこと書いてある本とかもあるんだけど、あのやっぱりね、こねてるとやっぱりどうしても温度が高くなっちゃうの。だからね、温度入っちゃうんですよね。手早く手早く手早くやるの、手早くやるの。これ、毎日やってるんですよね。まあ、毎日じゃないけど、これ、手、下焼けになりません。いや、本当にね、まあ、ソーセージ作りは毎日やってないんだけど、昔、洋食屋にいた時は、やっぱりハンバーグは毎日毎日作るわけ。もうそうするともう手がビガビになるよ。これより量も、これ量、量これね、ちなみにこれ量、いいぞ。マジ冷たい。ちなみにこれ、普通に仕込む量の4分の1ですから。頑張れ、4分の1。見てください、この手の。まとまってきたでも。まとまってきたね、でもだんだんまとまってきた。これ本当に、想像以上にマジ冷たいですよ。あのドライアイス触ってる感じ。本当はね、冷たいですか。本当は氷をね、さっきここに氷入ってたけど、氷を削って入れるの。そのぐらい冷たさを、こう、冷たさを、肉や舐めんなと。そうそう、冷たさをね、重視して、重視しないと。頑張れ、頑張れ。聞いて、番組始まって以来のマジヤバい。じゃあここ触ってみてください、このボール。これ俺洗ってないもん。じゃあボール、ボール、ボールね。これは冷たいですね。やばい、やばいよこれ本当に。頑張れ。あ、でもなんとかまとまってた。じゃあちょっと変わります。はい、変わります。黒、でもね、仕上げます。あ、ちょっと入れて。あ、でもまとまってた、まとまってた。あのね、もう酸っていうのができない。冷たすぎて。これね、今はるなちゃんこういう風にやってくれたけど、こういう風にやってくれたけど、それでもいいんだけど、一応このこっちで回しつつこねる。すごいすごい、プロの仕事が。あ、いよいよ。体調。よかった。普段はちょっとこれ、ここでやってませんから、キッチンでちゃんと、厨房の中でやってます。嫁までにはちょっと程遠いかもしれないです。よし、はい。じゃあ、この次。第二工程。第二工程、はい。また今度ブランデー入ります。ブランデー入ります。まだ、興味の。ブランデー入ります。ブランデー、ちょっとこれは常温だから多少です。すごい手冷たい。もう真っ赤。手。頑張る、森美春の。わかります？女優森美春だ。え、これ言っていいんですか。はい、言ってください。はい、やっぱ昼ドラの女王としてはね。昼ドラの女王か。昼ドラの女王としては、ね、お前からこれ。あー、冷たい。頑張ってもらってとね。冷たいよ。これちょっとこれ、牧野さんが、マネージャーの牧野さんが今日なんかソーセージ作り頑張ってくださいとか言って。あ、これ私もやりたい、やりたい、やりたいみたいな。絶対牧野さんにはできません。できません。冷たい。女優魂見せろ。女優魂見せてくれ。はい。これは面白くなってきた。もうなんか夢にでも出てきそうな。はい、じゃあ次もう一回、もう次、はい、次今度は、ね、はい、卵入ります。卵入った、卵入った。うおこの卵の感触。これいいね、語り継がれるねこれ多分。うお、私ソーセージ作ったことあるんですけど、めっちゃ冷たいんすよ。冷たいよ。うお、決着剤とか言ってた時代が懐かしいな。頑張れ。よし、頑張って、頑張って、頑張って。頑張れ、頑張れ。あの、もう手の感覚がないっていう。頑張れ、俺に。すごいな、これ。え、これってどういう感じになるまでやるんですか？うん、じゃあこれで、これで、今度水、はい。今度水。水入ります。これ、これ温かいですか？温かくないよ、これ。さらに冷たくなる。冷たい。これ冷たい、冷やしたのかな、これ。はい。頑張れ。この赤い。森ちゃん、頑張れ。北極ですよ、ここは。うわー、なんかさっきよりも冷たいんだけど。もう修行だった、そんな修行だったとはな。やばい、まさかのね、事態ですよ、これは。うおー、ちょっと待って、この卵。そう、卵。え、これ固まります？あのね、これは固まる必要ないの、腸に詰めるから。これはこれでいいわけ。ハンバーグみたいに固まっちゃうとダメなの、逆に。ちょっと滑らかさがないので、あ、それハンバーグと違って、こういう、水とかを加えます。
ね、大丈夫その味方頑張れ。でも、でも私はちょっとこれで学びました、食に対する。こうやってもう次ソーセージ食べる時もう敬礼して食うな。そう敬礼、おいしいもん。ソーセージありがとう。おし大丈夫これで、はいこれで、うん、頑張れ。はい、坂井さんも頑張れ。よし、これで OK。はい、じゃあ今度はこれを、うん、いよいよね、腸に詰めます。はい腸ですね、これ腸。森美ちゃんいいね。腸、これが腸です。これが腸、腸でした。これが腸、腸細い。腸でしょ。これが腸腸です。ここに詰めます。ちょっとね、見えづらい、ごめんなさい、これ見えづらいんだけど、これがね、うん、実際にこれがうちに届くときの状態、これ塩漬けになってます。これなるほど、これをお湯に戻して戻すとこういう感じになる。うん、ぴょろぴょろな感じですね。これ本物の腸ですか。本物の腸です。これ本物の、これは羊の腸。羊の腸、羊の腸です。これ焼き焼きだ、待ってもうダメだ、羊と焼きも分かんなくなってきた。え、はい、じゃあ次、はい、次、はい、じゃあこっちに移れます。こちらに森美ちゃん頑張れ。はい、じゃあ今度はどうにもなってないの。できるかな。腸を、この腸を、腸をね、これちょっと見たいですね。そう、これね、これ腸、腸、ね、お坂根さんもうちょっとカメラこっちなの。あ、ごめんなさい、ごめんなさい。あ、こっち、そう、これちょっとね、これでも短い方なの、これは。すごい、そうこれ短いんだよ、赤ちゃん服についた今。もっともっと長いやつは本当に本当にね、もっと長いんだけど、こちらから映ってますよ、ね、これ。生放送でお送りしてます。これがね、これがスタッファーっていう機械です。これがスタッファー、スタッファーですね。スタッファーです。体調聞いてないし。スタッファースタッファー、これね、腸。うわ、この先っぽにこれを、この先っぽにこの腸をたぐるせて、よし、こういう感じ。これで、で、この腸に詰めます。はい、じゃあこれ、破れた、破れた。じゃあこれを、じゃあはなちゃんこれを、じゃあこのつけてください、ここに腸を。本日はつくしんぼさんでソーセージ詰め体験をやっていますよ。いやー、これ腸を詰めるんですけど超難しくて。はなちゃん、はい、頑張ってください。すいません。ちょっと全然口が分かんない。口分かんない。難く、あ、分かった、分かった。いやー、これは地道な作業です。私、ちょっと古畑任三郎に。ちょっとあれじゃないの、チャット。俺みたいな。ちょっとできない。チャット撮ってんじゃないの、チャットは。いやいや、これ体調。頑張って、頑張って、頑張って。私ね、ちょっとね、ぶっつけ本番だから、ちょっと難しいよね。ちょっと老眼なもんで。頑張って、頑張って。うわお、これ絶対見てる人絶対もう本当に、おいみたいになってる。早く見つけろよ。いや、本当にわかんないです、これ。本当わかんない。難しいですね。じゃあ逆でもいいな。逆でもいい。すごい。開いてくれたらそこから見てます。え、プロでもやっぱちょっとあれですよね。あのね、これね、スパッとできるのはすげえ難しいです、実は。絶対できないですよね。お前もできてねえじゃねえかよって。絶対できないですよね。日が暮れますよね。番組変わっちゃいますもんね。番組終わるまでにここつけれるかっていう番組になっちゃう。あれ？はい、いや、ちょっと、ちょっと、頑張って。じゃあ、もうできないんですよ、プロが。はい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 、これできた。
イエイ。あ、違う、逆だ。ほら裏返ってる、これ。よし。あ、これできた、はい。だからこれちょっと待って、もう一回やってみ、これ。だから尺的に難しいな、これ。はい、はい、ここ、はい、今通った。あ、これか。そうあ、もうてかね、こっちからやったらいいんじゃん。ちょっと、あ、これか。成長が、いけた感じ。成長おし、あ期待させて終わる。そんなに難しいんだ。結構ね、これね、境目がね、分かりづらいから、その断面が見えるわけじゃないからね、これ。え、全く分かんないです、本当に。あ、これかな。あーえ、本当にこれか。え、いけた。お、ダメです。やっぱやってもらわないと。番組が終わります。終わらないか、俺。はい。体調はね。今日はなんかチャットがこちらに届いてないみたいで、すいません、チャットの方。送っていただいてる方いるかと思うんですけど、はい、ちょっとこちら届いておりません。はい、通りました。通りました。はい、じゃあこれね、ここで入れるよ、今度詰めるよ、今度。入った、腸が、腸、はい、入っておりました。で、これ腸、通った腸を結びました。はい、で、ここから、はい、大丈夫ですか。何を、で、今度このね、中の肉を、はい、はい、さよ、肉を今度、腸に送り込みます。来ました、すごい。いきなりウインナーになりました。あー、うさいうさい。うわー、すごいな。おい、はい、すご、はい、これで、まずはこれで腸に肉が入りました。すごいな。すごい、衝撃的にヨヨヨヨって入ってきた。これよし、じゃあ今度じゃあこの、あらかじめ入れといた腸で、これあらかじめ入れといたから、じゃあ今度これを回しながら、こっちを回しながら、これをちょっと送ってあげてください。わかりました。はい、どうぞ。え、これで回すでしょ。これ、あ、ちょっと反対。何を見て、いやー、来ました。言った。こういうの。大丈夫。そう。頑張れ。そうです。そうです、そうです。おお。この絵面はどうなんですか。こう頑張って。もうソーセージ作ってる以外の何物でもなくなってきたぞ。あ、就職。もうちょっといけないか。もうちょっといけるかな。もうちょっと。こうか。わかった。わかった。よしよしよし。ここ間行っちゃった。うん、大丈夫。ちょっと送り込んでから。よし、前。いいね。これもしかしてソーセージの番組が来るかもしれない。いいね、ソーセージ女優になれるじゃん、これで。でもな、ソーセージ女優になるためにはちょっと、うん、ソーセージ女優、森美誠治。ちょっと待って、もう結構力いるんで、笑わせないでもらっていいですか。こう意外に力いるんですよ、この左回す方が。カット。もうちょい。この回す方がかなり硬い、うん、あのね、今度ね、これやったらこう少し回す、こっちからやった方がいい。そう頭
すげえ無言になっちゃうわ。もうちょいもうちょい、おし、順調順調順調だよ、順調。森美ちゃんどうですか、森美ちゃんは。いやもう、ああ、終わっちゃった、終わっちゃった、終わっちゃった、うわー、落ちたよね、今桑田さんみたいになったけど、最後ちょっとやばい。はい、で、今度この反対側もね、はい、結びます、結びます。いいな、めっちゃ面白い。ちょっとこれと同じようにこっち持ってもらって、持ってもらって、これ持って見える。じゃあとりあえず、はい、できま、あの入りました、詰まりました、入りました。はい、このすごい感じで、このソーセージを、まあ、ちょっとね、本当はパンパンにしちゃうとね、途中でちょっと腸が破れやすくなるんだけど、やっぱり商品の場合はね、プリッとしてないと美味しそうに見えないじゃないですか。だからちょっとこう詰めます。それはそっちはね、いいよ、そのままで、もういい。でもこのままやくこともできるじゃん。このままやくこともできる。だからよくほらこういうふうに薄巻きソーセージになってるとかあるじゃないですか、こういうふうに。はあ。あれはこういう感じで。はいはい。それをこう分けていくわけですね。ねじって。この、うん、ねじって。はい。うん、じゃあこうねじって。インナーネックです。こうして、こんなところです。まあ適当なところでねじって。本当はねこういうふうに半分ずつやるんだけど、ちょっとそれ大変なので、はい、1個ずつ、はい、まあ、これ、ちょっと待って、これ一回こうキュッて押さえる感じで、こうやったら、キュッ、で、クイクイって、なるほど、クイック、2、3ねじりぐらい、そう、できました。で、今度逆、こうやって、逆向きに回す、そう、ほどけちゃう、同じ方向にしたらほどけちゃうから、逆方向、頑張れ。できた。で、いいじゃん、いいじゃん。今度こっちにソーセージになってんじゃんよ。え、戻ってるし、戻ってる。何か。ちょっとね、下に、そしたら、ここに、うん、そうそうそう。で、こう。難しい。で、これが結ばないところ戻っちゃうから、うん、こういう感じで。はい。はぁ。ちょっとこの、ね、これね、今は暫定的にやってるんで、ちょっとなんか適当ですけども、あ、めっちゃ飛んだ。どう、ぶにょぶにょ。いやすごい感触。ちょっとね、最後でかい、最後、うん、最後でかくてもいいや。そしたらこれをまたこのところで、届けるのすぐ。ここのところでこういうふうにこう交差して、お花にするんだ。ここに、この通して。はい。どうした？あ、そうするとほどけないんだ。そうそうそう。もっとキュッとこういうふうになる。そう。なんか破れちゃう、それ怖い。それはね、全然よし。リボン。はい、できました。できました。これ、これ、はい、できました。はい。完成です。完成しました。完成しました。これをさらに加熱して食べられるところまで、やっていきます。はい。じゃあこれをね、早速食べられるように、まずはボイル。本当はこれちょっと置くんですけど、はい、一晩置くんですけど、これをボイルして、食べれるようにしたいと思います。お。はい。じゃあよろしくお願いします。はい。じゃあ行ってきまーす。行ってきまーす。よろしくお願いします。という間に生歌をやれというね、今日は俺は何もやってないですからね、今日本当この間で一人で誰もいないところで生歌を歌えというね、今日指令が出ておりましてね、すごいですね。俺はウインナー食いに来ただけなんでしょうか、今日はね。ということで、もうカメラマンと二人になってしまいましたけど、お店に。じゃあ生歌を、はい、今日ですね、桑田バンドのバンバンバンという曲で、坂井さんがお好きな曲のようなんですが、キッチンの方まで聞こえればと思いますが、坂井さん聞いてますか？聞いてない。まあいいや。あ、聞いてますね。じゃあちょっとバンバンバンを歌ってみたいと思いまーす。
逸話というか、逸話というわけでもないんだけど、はい、やっぱりさ、息長いよね、佐々さんはね、うん、これはね、僕が中学生ぐらいの時に、はい、多分中学生ぐらいの時にヒットした曲なんだけど、はい、まあ、今42だから、今何年ぐらい前だろう、生まれてなかったんじゃないの、86年ぐらいの、86年、生まれた、生まれた、生まれてた、生まれた、赤ちゃんでした、はい、桑田バンドの曲なんですよ、これ。サザンでも桑田ソロでもなくね、はい、だからちょっとリクエストの時にそれでもいいのかなって全然いいですよ、このバンドに、うん、この番組にはそう、宅間仁さんも出たことありますから、桑田バンドの5本家、ね、うん、最初のその、なんつってんのあれ歌詞、最初のところここね、うん、この辺のなんかそのなんつうの透明感みたいなのが、はいはいはい、それがちょっと横文字の、うん、そのなんかこうなんつうの、こうひこだまのように響いてる感じっていうのが、うん、あれがねすごいね、夏にね、僕中学生の時に毎年野辺山に合宿に行くんだけど、野辺山、はい、あの野辺山の時の、うん、多分行き帰りにもかかってたんじゃないかな、だからその時のね絵柄を思い出す、絵柄を思い出すね、あのこう高原の爽やかな風景とともにこの、はい、この、ね、バンバンバンメロディーが、ね、爽やかなメロディーが流れていた記憶がある、記憶がよみがえる感じ、うん、いや本当にサザンはこの前ほら横浜ドライブ、うん、まあ、その日のやつも見せてもらったけど、はいはい、日産スタジアム、あれがなんだっけ、何年ぶりとかですよ、あれ5年ぶりです、5年ぶり、はい、でもそういうの全然感じさせないよね、本当にね、まあ、本当にそういう
客層も客層って客層とかファン層も広いし、あれなんだっけ、昔ってなんかスイカとかなかったっけ、なんかスイカありましたね、あの4枚組のベストアルバム、あれ出たのいつだ、はい、あれがね多分ね9あれみんなの歌の頃だったかな、90年とか、あそれがもうあ80、うん、まあ、88から90の間ぐらいですよ多分、あそんな昔なんだ、うんうん、あそうですね、じゃあ、ね、それで、はい、じゃあできましたか、できてきましたので、はい、できましたか、ちょっとごめんなさい、できました、はい、今の間は何かと思いましたけど、そうそう、ごめんなさい、ごめんなさい、ソーセージが上がりましたね、ソーセージ上がりました、じゃあよろしくお願いします、ソーセージよろしくお願いします、お願いします、あれ、ソーセージ、はい、じゃあソーセージができたということで、はい、ついにソーセージ作り、腸に詰める、腸に詰めるというのはね、うん、まあ、聞いておりましたけども、はい、お待たせしました、そう、最近ね、あれなのよ、最近偽装とか多いじゃないですか、はいはい、これ見せましょう、偽装とか、はい、はい、こんな感じでできました、イエーイ、いや、だけど、はい、あの状況で初めてやってさ、うん、ね、破れずにできた、そう、すごい上手だったですか、うん、そうそうそう、筋がいいですか、筋いいです、おじゃあこれ早速召し上がって、ちょっとこれ何にもない、はい、どうだったお兄ちゃん、いやーソーセージ作り、まずは冷たいめっちゃ冷たくて、はい、でもなんだろうな、こう詰める瞬間はなんか快感だね、こう今までこうこねたやつがこうあだんだんできてきてる感が良かった、さっきは最初に肉混ぜて卵とかビシャビシャ入ってきて、まだ全然ソーセージじゃないもんね、しかもどんどん冷たくなってくるんですよあれ、はいはい、だけど、そう、うん、楽しかった、でもあの腸をこの棒にこう入れる入り口を見つけて、入り口は絶対無理です私、 あれ多分3時間ぐらいかかりそう、3時間ぐらいかかるの、相当温まっちゃうね肉が、そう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 、ねですか、あすごいな、ソーセージって大変、うん、これ完全に今酒井さん店の人になりましたね、向こうで、ん、美味しそうにできてるじゃんほら、ねすごいな、しかもなんか詰まってるって感じがする、うん、そうそうそう、あのね、はい、前にねちょっとね、はい、ソーセージ作り体験みたいなのしに行ったんですよ、その牧場みたいなところに、はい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 、よくありますよね、そしたらさ牧場でついちょっといつもの店のいつも何癖で、まあやり方を袋感情出してそう詰めすぎて、すごい何人も家族がいたんだけど、自分だけ皮破けました、すみません、ルービー来ました、ルービー来ました、はい、ぜひこのルービーいいんですか、これこのルービーと これね、札幌琥珀恵比寿です、琥珀恵比寿、ここで飲めるやつですね、これぜひちょっとこれ一緒にこうパクッと、はい、ソーセージを噛んでから、はい、これをゴクッと飲み干していただきたい、じゃこれいただきます、はい、はい、ボクッとソーセージ、はい、どうぞ、来ましたよ、いただきます、はい、じゃあ、オレミちゃんと坂入さんが作ったやついただきますよ、はい、いただきます、お待たせしました、ジューシーですよ、やっぱすごい、これはね、うん、こう、あふれる、うん、もちろんどうぞ、はい、わいただきます、うん、おいしい報われた気分だった、うん、報われた気分だった、めっちゃ美味しい、よかったよかった、これはというわけで手軽にできますんで、ぜひ家庭でもチャレンジ、手軽だったかな、手軽じゃなかった、手軽だったか、ぜひ家庭でも、ぜひ家庭でもね、手軽に、うん、チャレンジしてみてください、うまいよ、やっぱ高橋さんうまいよ、ありがとうございます、ね、うん、機械じゃなくても絞り袋でやったりとかするのがもう東京アンスが売ってるので、うん、ホイップクリームみたいな、それでやってもいいかなと、はい、でもあんま大量にはできないですね、そうですね、家庭用では、はい、ビールうまいですよ、はい、琥珀恵比寿、はい、これね、なかなかね、これ飲めるとこないです、これ普通の恵比寿っていうか、まあ、普通の恵比寿の樽生もあんま多くないかな、琥珀恵比寿の樽生置いてある店非常に少ないと思いますので、うん、ぜひこのソーセージと琥珀恵比寿ぜひ召し上がってください、うん、ソーセージおいくらでやってますかでしょう、こちらはね、はい、税込み680円でございます、これは680円、はい、どう680円以上の仕事した感じするでしょう、うん、大変な感じがした、そして、うん、自家製だな、うまい、おいしい、必ず俺頼みますこれ、うん、はい、うん、そうね、大体ね初めに頼んじゃいます、はい、お腹いっぱいになっちゃう前に、結構ボリュームのあるねメニューも
そうです、ね、うちあの肉料理がやっぱり中心なので、うん、まあ、こういったもの手作りしてますけども、うん、まあ、他にもねたくさん、最後ちょっとあれでまたご案内したと思います。はいはいはい、はい、おいしい、素晴らしいよ、ほりみちゃん。はい、なかなかいい出来だったよ、はい、あれもう一つ作るんだけどな、もう一つ、もう一つ作るんですか、もう一つ作る。まだジュージュー言ってる、まだジュージュー言ってるね、もう一つハンバーグ、もう一つまた違う、なんでハンバーグ食うんだよ。なんかあれハンバーグ、ハンバーグ違う違う、ハンバーグ作ったことあるって言われたんだよ。いつしかハンバーグだと思ってた。すごい、やっぱり香りもいいですね。そうですね、まあ、それ先ほど見てもらった、パッと見てもらったあれだけだとちょっと分かりづらいんですけども、いろいろスパイスが、入ってますんで、他の、はい、いわゆる食べられるソーセージと一番違うところとか、うん、ここはっていうのはあります。そうだな、うーん、やっぱりね、うん、よそ行くんですけど、うん、やっぱりちょっと油の感じ、やっぱりあれだよね、皆さん買ってきて総菜を買ってきて食べることは、うん、召し上がることはあると思うんですけど、加熱したすぐの状態ってなかなか召し上がる機会ないかもしれないですね、うん、そうだね、うん、そうですね、その出来たての味わいっていうのはやっぱりああいう買ってきて、肉屋さんで売ってるやつを買ってきて、まあ、食べるのとそれ全ちょっと違うんじゃないかなと。一回固まってしまうっていうか、うん、そうね、うん、はい、結構なんだろう、まあ、焼いてはいるんだろうけども、うん、あ、来ました来ました、次の来ましたね、来ました来ました、これ次の、なんでかいの来ました、これはねちょっとね、これ特別編、これねちょっと今開発した、はい、これはねイタリア風の、実は、はい、イタリア風の、ね、サルシッチャです。こちらサルシッチャ、サルシッチャ、はい、サルシッチャ、これね、これも今お店で食べられますか、これね、ちょっとね作中、これどうやって食べる、突き刺さないで、うん、肉汁出ちゃうんで、はい、突き刺さないでそのまま挟んで、うん、そのまま挟んで一口ガッガブッと食べてる、これこれ、これをそれ使ってますか、これですよ、これ、そう、どう思います、これすごいですね、これ、これ、これもハーブがね、またね、イタリア風というか、またちょっと加えてます、これとまた味違う、でかっ、いただきます、お、重い、ちょっと私赤いこれ、重赤い、大腸、絵面笑えるんですけど。すごい、今後頭部しか見えない、これちょっとこの溢れ具合見えるかな、これ映るかな、これ、このじわすごい、わー、すごいキラキラしてる、じわっとしてるところが、これハーブがいっぱい入ってますね、うん、そうね、うん、このじわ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 来てるところはすごいですよ、これこれは美味しいよ、ほんとにキラッキラ、森見春菜食ってます、森見春菜食ってます、あっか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 、出しちゃったのに、なんか力めっちゃ寄りだったし、あっかい、うめえ、あっかい、そっか、召し上がりながらこれいきましょうか、じゃあじゃあサルシッチェを森美ちゃんに食わしときながら、はい、本のコーナ ー, イエーイ。実はですね、サガリさん、はい、うちの新幹線お掃除の店員たち、うんうん、なんか、うん、運命的な出会いがあったそうですね。いやね、これね、僕この本できる前に、はい、私事で恐縮なんですけども、昨年ちょっと結婚しまして、おめでとうございます。ありがとうございます。おめでとうございます。家内がですね、仙台の人間なんですよ、はいはい、で仙台の人間ながら、うん、まあ、新幹線乗るようになりました、東北新幹線、それまでね、ちょっと山陽新幹線、東北新幹線乗ったことあるけど、はい、これ、そっち方向には乗ったことが全然なくて、上に乗ったことなかった、そうそう、うんうん、北上していけたことがなくて、はい、去年の夏に初めてその仙台に行くために新幹線乗ったんですけども、はい、その乗る前に、うん、まあ、ちょっと早くね、行ってお弁当かビール買おうかななんて思うじゃないですか、その時にこの鉄製さんの皆さんの姿を初めて見てびっくりしたよね。あの時は夏だったんで皆さんね、うん、アロハ、アロハシャツを着てるんですよね。あのお掃除のね、新幹線の中をお掃除する集団なんですけれども、その夏はアロハシャツ、そのね、うん、姿、掃除する皆さん、掃除なさる方々の、うん、そのキリッとした凛々しい、手際も良さのもさることながら、そのね、なんつうか、身じまいの素晴らしさというか、うん、それに本当に感動して、うん、で、なんだこの人たちすげえなーと思ってたら、こちら朝出版さんから、はい、新幹線お掃除の店員たち1400円プラス税ということで、はい、出てんじゃないかと、出てんじゃないかこれと思ってびっくりしたんですよ、これ本当に井出くんのとこじゃないかと、井出くんのとこじゃないかこれと思って、はい、で、しかも舞台にもなるしと、はいはい、なりました、ミュージカルにね、うん、いやね、
これ改めて、新幹線の本っていうのは、はい、これ以外にもいっぱい出てて、はい、で僕も、その売店の、うん、売り子さんが書いた本とか あ、ね、あと車掌さん新幹線車掌日記の車掌さんの書いた本とか、はい、いろいろ、まあ、裏話的なものがあったりとか、うんうん、こういったらものが売れましたとかってあるんだけど、はい、このねその場でね、うん、こういじめする姿に心打たれたとかしたこともそうだけど、これ改めて読んでね、本当感動したよ僕は。あのね、これいろいろこう掃除するっていう、うん、技術もさることながら他のところのこのお客さんに対する思いであったりとか、はいはい、仕事に対する思いとか、まあ、正直最初は皆さん掃除をするってことに対してあまりこうポジティブではないよ ね、うん、だからそのところから、うん、技術力をどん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 発揮して、うん、感動の物語を紡いでいく、うん、このね、いろいろこういろいろね、エピソードが載ってるんだけど、うん、これね、読んだ時ね、最初ね店終わって、店帰る時山手線の中で飲んだの、あ、読んだの読んだの何回飲むんですか俺、飲みたくなっちゃってさ、俺さ今、我慢してた飲んだのそしたらさ、もうさ、もう鍋できちゃった、本当に鍋できて、本当に電車の本なのに、みたいな、うん、はい、いやね、このね、掃除を通じて、うん、こんなに感動するそのお客さんに対しての思いとかそう仕事にする思いが本当にこうね積み重なって、まあ、これは舞台にもなるわと。そうなんですよね、うん、本当にたくさんの方に注目をいただいて、うん、まあ、草刈さんのようにその駅で見たことある人たちがこう手に取っていただいて、うん、読んでいただいたっていうのが、まあ、朝出版さんのね、飛行機のやつとかもあるよね。ありますあります、はい、あのね、空の上で本当にやったりっていう、はい、そういうのもあるけど、はい、まあまあ、なんとなく分かるから失礼だけど、それもそれは感動する、それはそれで感動する、はい、それはなんだけど、この切り口かっていうのはすごかったね、うん、本当にありがとうございます、うん、で実はですね、今これ坂井さん前に結構前に買ってもらってるんで、うん、これなんですけど7万部の時なんですけど、うん、今10万部突破しまして、あ、違うんだよね、新しい帯が、帯が違うんだ、ね、なんとですね、今の帯、伊坂幸太郎さんが帯を書いてくださっておりましてですね、うん、作家の伊坂幸太郎さんが実際にその新幹線が2011の 3.11 の時に59日かなんかで、うん、仙台行きの新幹線が復活したっていうね、これ絶対何か裏で頑張ってる人がいるんだということで、いろいろ調べたらやっぱ鉄製の人たちが、もうボロボロになった新幹線を掃除しているっていう話を聞いて、ぜひ話を聞きたいということで鉄製にいらっしゃったんですよ。でそれで他社から出ている、まあ、エール3という本に書いてある水星さんたちというこの新幹線お掃除の天使たちを舞台とした小説を伊坂さんが書かれたんですけれども、で、まあ、それに応じてこちらの帯も書いていただいたんですけどね、ということで今だんだんと大きな広がりを見せているというのと、あと、はい、12月の中旬にですね、うんうんうん、この新幹線お掃除の天使たちの舞台になった鉄製さんのおもてなし創造部長の矢部輝雄さんの経営マネジメントの本が出ます。おこれはね、そのお掃除の素晴らしさとかおもてなしの素晴らしさというところを書いてありましたけど、版元はうちですおやっぱそうだよね、朝日版です。だから実際にどのような経営手法マネジメントのやり方をとって、うん、その現場のおばちゃんたちお掃除のおばちゃんたちのモチベーションを上げてきたかとか、最強のチーム力を作り出したかというようなところに今度焦点を当てた、まあ、経営者とかね、うん、そういうビジネスマン向けの本を作りましたので、ね、うん、まあ、再来週の今3時のゲストに矢部さんがまたいらっしゃいますので、その時にその見逃せませんでした、はい、したいなと思っておりますけど、ありがとうございます、はい、いや僕もね、はい、実はね高校の時ね鉄道に関係のある学校にちょっと通ってたんですよ、はいはいはい、だからね僕ね東京駅で切符切った経験はあるんだけど、はい、その時はまだね東北新幹線東京駅乗り入れなかったので、ね、はいはい、上野までだった、うん、だからね、うん、そうそう、だからねその時にこれに出会ったら俺の人生ちょっと変わってたかなと思うぐらい、思うぐらいの、うん、そのぐらいですね、本当に。じゃあぜひ、そのね、矢部さん登場の時、まだぜひご覧ください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。奇跡の職場という本がね、それはね、1400プラスで、それは。1400プラスで。プラスで。お得意な。1400多いね。多いね。はい。ということで、1400プラスでで、朝出版から出版されますので、ぜひよろしくお願いいたします。はい。はい、じゃあもう一度、つくしんぼの。あ、つくしんぼの。はい。ですね、ご案内を。ラーメン、あ、じゃなくていい。すみません。はい、まあつくしんぼっていうかね、はい、その肉屋を中心としてやらせてもらってます、はい、つくしんぼですけども、はい、ぜひね、
これもちょっとごめんなさい、はい、チャチくて。でぜひねこれをご覧いただいた方、今さんじをご覧いただいた方、入れ割り、入れ割りを、入れ割りやってくれるんだって。入れ割り、やっ、入れ割り、入れ割りをですね、入れ割りどうやりましょうか。あのね、入れ割りの内容としては、はい、あ、まあ、今日召し上がっていただいたソーセージもそうなんですけども、はい、ソーセージを中心としている自慢の料理6品を、はい、ちょっと内容はまた Facebook にアプローチしますので、はい、それをですね、合計すると、ね、4380円になるんですけども、はい、それを3990円にお値引きさせていただくという、なるほど、お得なコースがお値引き、そう、お値引きさせていただく、はい、セットで、その6点セットがそのお値段にさせていただくという入れ割りをですね、ちょっと年末はごめんなさい忙しいので、はい、新年からやりたいな、入れ割りの入れ割り、お声かけていただいた、こちらをご覧いただいて、うん、お声かけていただいた方にはそのお値引きをさせていただきたいと思いますので、ぜひご覧いただいて、ご来店の方お待ちしております。はい、はい、Facebook にまずはいいねをして、はい、内容を見ていただいて、内容を確認していただいて、で、入れ割りで、はい、入れ割りでお願いしますと言っていただければ、はい、ということですね、はいはい、ありがたいですね、はい、番組割引いただきましたよ、はい、はい、ね、嬉しいこと、はい、はい、あと何かありましたよね、この辺のラーメンが、そう、はい、じゃあラーメンのコーナーもやっちゃいました、ラーメンのコーナー、ラーメンのコーナー、ギリギリ、そうギリギリですけども、ラーメンのコーナー、はい、ラーメンのコーナー、じゃあね、僕ね、はい、まあこういう商売やってて、はいはい、まあ、本当は自分自身ラーメン、まあ確かにいいのかもしれないけど、やっぱり締めの食事ってみんなためにしたいじゃないですか、ラーメン食いたいぞと、うん、ラーメン食いたい、うん、でね、うちね今水餃子になるんですよ、はい、水餃子ならこれスープ美味しいから、これラーメン入れたら、麺入れたらラーメンになるじゃん、美味しいよって言ってくれるんだけど、はい、やっぱりラーメン屋さん食べたいよね、やっぱね、うん、ラーメンは、まあ激戦区ですから渋谷は、うん、なかなかそうね、で激戦って言うんだけど、はいはい、お客さんに言われるわけですよ、ね、店長どっかラーメン屋さんこの辺いいとこないって言われるんだけど、はいはい、ちょっとねどこをおすすめしたらいいのかと、はい、いうことで、まあ、僕も渋谷にはいるんだけども、こうトレンディーな渋谷の、うんうん、で大体飲みに行ったお客さんが行けるような、はい、まあ、11時頃まで営業してる、はい、ところでもってちょっと隊長に教えてもらえないか、11時まで営業してるところでもってってなかなか難しいですけどね、うんうん、あ、そんな早いんだ、早いとこもやっぱ結構多いんですよね、うん、ただでもその渋谷で美味しいラーメン屋さん教えてくださいって、うん、もう1万回くらい聞かれてるんですよ、僕私も聞いたことあります、だからその何味が好きかっていうのまずあるじゃないですか、うん、それに分けていきますとですね、うんうん、醤油味、はい、食べたいんですけど、醤油って言った時は、はい、まあ、まずは喜楽行ってください、あ、喜楽ね、道玄坂喜楽、そして発見ならね、はい、あと、まあ、ここのお店からも近いんですけれども、うん、林ね、うまいです、林は何時までやってるのかな、そこ林はですね、結構早そうです、昼しかやってないです、昼しかやってない土曜日の昼行ってねとか言います、なるほど、であと、まあ、ハードパンチャー系だと、ハードパンチャー系、なぎ煮干しを、あ、うん、あれハードパンチャー系っていうんだ、あれ、はい、あれこの辺を言ってますね、はいはいはい、で、つけ麺食べたいんだけどもと、うん、つけ麺食べたい人はあの渋谷警察の裏のすずらん、あ、これ勧めてます、すずらんね、すずらんね、麺7種類からやべえから、7種類から麺が選べる、これすごい、この中で好きな麺なかったらもう帰った方がいいじゃないですか、7種類あるんですから好きな麺選べて、それ管理できんのかね、それね、そうなんです、で、あとね、うん、ちょっとマニアックなんですけど、あの NHK の放送センターの裏にあるですね、ちっちょ極めってお店があるんですよ、ここがね、濃厚の、あ、それこの前あれの、あの女の子が来た時に言ってたやつかな、言ったかな、うん、言いましたかね、はい、これの舞台の女の子が来た、ね、あ、それまた別の、あ、それは別だった、はい、はい、あのラーメン、麺食べ終わるとスープなくなっちゃってるぞみたいな、そういう超濃厚なラーメンもある、それどこのやつ、うん、まあ、いや、はい、ごめん、ちっちょ極めさん、はい、あとはまあ、行きやすいところで言うと、あの道玄坂上り来たマークシティから出てきた角のところにあるマンモスっていうお店が、うん、あそこ、まあまあ結構僕は好きでもいいし、あそこインスパイア、ジローインスパイア系みたいなのもありますけど、あの基本的にはあのつけ麺が濃厚、つけ麺が美味しいお店なんで、うん、であと塩だと、うん、あの桜丘町っていうんですかね、はい、あのインフォスタワーとか、うん、キー楽器とか、はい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 、あっちに桜坂っていうお店がありまして、あ、桜坂、宮崎ジロリのお店なんですけど、そこをおすすめしますね、まあ、この辺ですかね、あ、なるほど、聞いてみるとあるね、結構です、あ、そっか、改めて、うん、あるな、まあ、ちょっとね、あの営業時間はまたちょっと営業時間ちょっと調べてもらいたいけど、なかなかね、その深夜を狙っていってないので僕も、はい、あのラーメンバンクさんで調べてくださいね、うん、あ、そうか、サイトがあれラーメンバンクさんって、あれって何、検索条件で何時以降やってるとかそういうの、いや、できますね、あ、そんなできますよ、あ、いや、できるな、さすが、何でもできます、さすが、ぜひ調べていただきたいと思いますよ、はい、で、この前は、はい、
ラーメンショーだっけ、あれ。あ、そうなんです。お疲れ様でした。先週はですね、新人王グランプリ、うん、東京ラーメンショーの新人王グランプリ、森美ちゃんも先週は木曜日中継してもらいまして、はい、ありがとうございました。お疲れ様でした。初 MC でバタバタでしたけどね、はい、でしたけども、いやすごいよね、あの司会を。やっぱりその中身を分かってる人ないと描写も、食べてみて描写もできないし、話も触れないし、もう本当にその出場者の皆さんの人生がかかってますから、うん、まあ、あともうそのさ、最終日の審査員なんの面々見ました、うん、もうあの千葉木屋の千葉さん、うん、はい、あの一風堂の川原社長、原社長で、なんつっての古谷社長、古谷社長で、日本ラーメン協会の顧問の北島さんと、はい、あともうあれです、東京ラーメン賞実行委員長の大崎さん、大崎さん、はい、がもう食ってるわけですから、もう挑戦者もうブルブルですよ。確かに。でも俺でもブルブルじゃないかみたいなところもやりつつも、なんとかですね、ワニルキスの森ちゃんと頑張りましたけどもね、いや僕ね、ちょっと残念ながら行けなかったんだけど、はい、あれって行ってちゃんと食べられるもんなのかなって。食べられます、食べられます。イベントものってなんか場所探してラーメン並んでって、はい、結局は食べられないみたいな、そういうの。いやいやいや、食べなんかそのお店も工夫してちゃんとその、うん、オペレーションとか、うん、あの人数増やしてとか頑張ってるので、去年より食べやすかったですね。あ、なるほどね、はい。やっぱ、ま、東京ラーメンショーも毎年進化してるなっていう感じはありましたよ。うん、で新人王グランプリは最終的には、鈴木和久さんというですね、山形県の、方が優勝されまして、うん、もう最後涙のコメントでしたけどもね、うん、涙コメント、まあね、物語があるね、ラーメンも本当に背負っていくんでしょう、うん、ね、うん、素晴らしいと思いますよ、本当に。もう呼んでいただいて本当私もありがとうございますって感じで。お疲れ様でした。もうなんか寂しいですね。なんかせっかくって言ったらですけど、俺前も言ったんですけど、野球が秋に終わると俺寂しいんですよ。あ、なるほど。3月まで野球ないから。そうだよね。野球終わって、つけ麺博終わって、うん、ラーメンショー終わって、終わってガンガンガンと終わったから、もうめちゃくちゃ寂しくなっちゃいました。春までどうしようみたいな。もうね、寂しくでもあれだもんね。でもすぐほらクリスマスとかもあって、うん、あっという間に春ですよね、うん、実はね、来週ね、桑田さんのライブ行くんだ。イエーイ。一人紅白歌合戦来週行きます。なるほど。楽しみです。深町さんが頑張ってるっつってメールくれましたよ。もう死にそうだと死にそうだと言ってました。そう、僕のね、いとこっていうか僕の、はい、母方の親戚も実はね、今治でラーメン屋さんやってて。あ、そうですか。結構有名。今治といえばサニーデイサービスの田中さんのご実家があるね、うん、ラーメンミュージシャンの京屋っていうところなんだけど、はいはい、うん、ぜひ夜割のお店さんはちょっと検索してみてください、ね、なかなか並んでるらしいよね、はいはい、ここは、はいはい、僕は並んでるから営業時間外しかやってもらって、はい、でテイクアウトして食べたことしかないから店では食ったことないんだけど、はい、すごい並んでるから、はい、うん、なるほど。ぜひそちらの方にお越しさんは、愛媛の方、夜割の方はぜひ行ってみてください。はい、お願いします。はい、よろしくお願いします。ということでね、はい、番組からお知らせがございます。最後に、はい、ですね、来週から番組がリニューアルとなりましてですね、リニューアルとなりまして、まずはですね、番組自体は木曜日の15時から、うん、はい、同じです。来週からも 毎週木曜15時からやりますけれども、番組の尺がギュッと凝縮されまして30分番組になります。凝縮30分、ね、30分で凝縮してお届けできるようにもるみちゃんと頑張っていきますのでね、毎週ご覧になっていただければと思います。あと生放送が2週に1回になりますので、チャッターさんたちはご注意ください、はい。毎回生放送ですとか収録ですって言いますから、ちゃんと正直にね、正直にこいつ読まねえなバカ野郎みたいなね、今日はなんかね入ってこないんだけど、ね、電波が悪くて入ってこないんだけど、絡みたかったね、そういう形になりますのでね、新体商店さん絡みたかったね、ね、はい、なので毎週15時から変わりませんので、はい、来週からも変わらず、ご愛顧いただければというところでございますね、はい、はい。じゃあつくしももね、12月入ったら25日まではメリーヘビーローテーションでございます、はい、ありがとうございます。うちのアルバムメリーをヘビーローテーションしていただいてますのでね、はい、ぜひメリーを聴きながらソーセージ食って、はい、おかずエビス飲んでっていう形で、はい、ぜひぜひつくしんぼに遊びに来てください。はい、はいはい、ということで今日のゲストは坂入さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。アシスタント森見春奈ちゃん、ソーセージ作りでした。ありがとうございます。そして私ゆうたいちゃんでお送りしました。また来週、さよなら、バイバイ。